これは結構前の話なんですけど、20代の後半で僕が詐欺にみたいなことに遭っちゃった時がありまして、でもうニッチもサッチもいかなくて、お金持ってる先輩にお金を貸してほしいっていうことを言いに行った時に言われたことなんですけど、結論ね、貸してくんなかったんですよ。でその時にいろんな話をした中で一番残ってるのが、ずっと友達でお前とはいたいから貸したくないと。この時にこの「ノー」っていう言い方をされた時が一番愛情と優しさを本当に感じながら断ってくれたんで、僕もね、そういう断りにくいことをお願いしたこと自体がちょっと罪悪感が逆に生まれるぐらい嬉しいことでした。